はい、では BP1W 買ったので少し鳴らしてみたいと思います。ちょっと思いつきで一発撮りしてるんで、長くなっちゃうかもしれないですけど、まあご了承くださいってことで、最初にローゲインのセッティングで、まあ各モード鳴らして、なんかカラーの違いみたいなところをまあ見れたらなと思います。最初にクリーンのまずオフの音ですね。こんな感じです。最初にじゃあ RE モードからです。結構強く弾くともうちょっと割と歪みますよね。じゃあ続いて C モードです。オンにします。RE モードに比べて、まあ、下の方はすっきりしてて、まあ、よりアタックが見えた明るい感じの音だなと思います。最後にナチュラルモードです。ナチュラルモードちょっと音量ちっちゃいのでちょっとレベル動かします。オンにします。本当に素直に音が大きくなるって感じで、まあ、ザ・クリーンブースターって感じですね。じゃあそれぞれのモードでちょっと、まあ、音出していきたいなと思います。まずじゃあ RE モードから、まあ、RE モードは僕が使うとしたらやっぱりジョニー・グリーンウッドごっこですね。まあ、結構指弾きでもうちょっと歪むセッティングにしてみます。うん、強く弾くとこのぐらい歪んじゃうんですけど、これでまあ指弾きでこうなんていうかちょっとの飽和感みたいなとこを出してあげると、みたいな雰囲気出してみたりとかですかね。やっぱかなり下の方が膨らんで出ちゃうので、なかなかこうピックで弾いた時にそこ制御するのは苦労するかもなという感じです。特にハムバッカーの場合ですね。ちょっと試しにオーバードライブに後から重ねてみますかね。かなり荒々しい感じになるっていう。うん、ソロっぽいフレーズの方がこっちは合いそうっすね。じゃあ続いて C モードに鳴らしてみたいと思います。
まあ、C モードはさっきも言った通り結構明るい感じがするモードなんで、なんていうか原因上げ目でオーバードライブとして使うって考えた時に一番やりやすいモードかなっていうふうには思いますね。まあ一番っていうか RE と比べてですね、ちょっとコードで鳴らしてみたいと思います。一回オフでやらせてみます。うん、なんかカラッとしてていいっすよね。じゃあナチュラルモードを鳴らしてみます。まあ、ナチュラルモードはかなりクリーン、色付けが少ない感じなので、まあ、音色の変化が感じられづらいかと思うんですけど、だんだん原因を上げていくとこう倍音みたいな部分のサチュレーションがふわっと出てくる感じで、クリーンなまんまなんだけどちょっと目立たせたいとか、そういう、こう用途にバッチリハマるかなと思います。まあ、じゃあオンオフでほぼ音量は変わらないっていう感じで、どうしましょう。なんかあんまフレーズをもついつかないんで適当に弾きます。もうちょっと分かりやすく弦上げてみますか。あ、いいですね。ちょっと音量も上がっちゃってるか。うん、こんな感じですかね。じゃあ適当にアルペジオとかしてみます。ちょっとだけキラッとして前に出てくる感じっていうか、まあこうなんていうかアンサンブルの中で目立たせたい時と目立たせたくない時、まあ音量変えずに、例えば B メロだけちょっとオブリっぽいの弾くから音色の印象は変えずにちょっとだけ前に出したいとか、なんかそういう用途にすごいいいかなって思います。じゃあこれももうちょっと音量もブーストする設定にして、歪みの後ろからやってみます。C モードも忘れてたんでこの後やります。
すごい心地よく原因をプッシュしてくれますね。じゃあ次 C モードでもやってみたいと思います。まずオーバードライブの音です。すごいいい感じですね。パキッとしたところが出てきつつ飽和感も増して、なんていうか、まあリードのサウンドとしてすごい最適な感じのブースターなんじゃないでしょうか。じゃあ、まあ単体で一旦マックス量全部のモードでやってみましょうか。まず C モードです。あんまりこうオーバードライブとかではあまり得られない質感ですよね。じゃあ続いて RE いきます。やっぱりこう、これ自体の支配力っていうのがすごく大きい音だなっていうか、これの音に完全になっていくので、なんか組み合わせどうこうっていうよりは、かけっぱなしで色を作っていくとか、こういう感じで派手に歪ませてもこれの音を聞かせていくみたいな運用になっていくのかなと思います。最後にではナチュラルモードです。なんか意外とこれが一番なんて言うんですかね、こうアウトボードとかコンソールで得られるサチュレーションに近い感じっていうか、エフェクターらしからぬ感じがしてとてもいいですよね。でナチュラルモードは本当にこうなんですかね、あんまりギタリストじゃない発想の人が歪ませたいと思った時の音っていうか、本当にこう本当にただクリップしてちょっと割れちゃってるっていう感じの音がして、とても魅力的だなと思います。ちょっとまとめるセリフとかないですけど、まあ以上です。